でーす。今回はですね、ちょっと早いんですけれども、このテーマでいきたいと思います。古山さん、番長的2018年韓流エンタメ総まとめ。もう早くも残り1ヶ月となりました2018年なんですけれども、まあ、今回はですね、まあ、2018年のエンターテインメントそれぞれの分野で、まあ、番長的にちょっと振り返ってみようかななんて思っておりますよ。はい、はい、まず早速いきましょうか。ドラマからいきます。ほう、ドラマ今年も、まあ、Mnet といえばですね、同じ CJ グループの TVL のドラマ、はい、すごいドラマが多くて、もう地上波放送局びっくりするような話題性のあるドラマばっかりでしたね。日本ではね、またちょっと違った見方になっちゃいますけども、イ・ビョンホンさんが出たミスターサンシャインとか話題になってましたし、はい、私個人的に気になってるのがナンジャチング、はい、彼氏ですよ、うん、ソン・ヘギョさんとパク・ボゴムさん。おお、これソン・ヘギョさんの旦那さんはソン・ジュンギさんで、ソン・ジュンギさんとパク・ボゴムさんは同じ事務所じゃないですか。おお、これすごい共演ですよね、ある意味ね、これすごい話題になっていて、これも TVN でしょ、うん、すごいね、そう考えると。あとはさ、ザ・ゲスト、ソン、このドラマすごくないですか、この TVN、霊媒師と司祭と刑事が主人公だよ。どんなミステリーなんだと思ったら、キム・ジェウクさんの演技がすごいじゃないですか、これすごいと思う。とにかくドラマはいろんなジャンルのドラマを楽しむことができた、そんな1年だったような気がするんですよね、うん、続きまして、はい、ミュージック K-POP でございますけれども、Mnet 的にはプリュ48しかないでしょ。まあ、そうですね、すごい話題になりましたね、うん、日韓のガールズグループアイズワン、はい、活動スタートという、日本からは3名参加という形になりましたけど、まあ、いい結果残してくれるといいなと思いますし、日本から加わった3人は日本の活動をお休みして2年半専属でこのアイズワンやるわけでしょ。これもなかなかね、画期的な、まあ、動きだなというふうに思いますし、日本でも話題になってほしいなというふうに思います。あとはね、 BTS 防弾少年団の動きが本当すごい1年でした。国連で演説はするし、ビルボードで2回も1位取るし、今やもう世界中にアーミーがいて、もうすごいよ。すごいですね。そしてもう一つ、映画、今年でいい映画結構日本で上映されまして、例えばサニーがね、日本でリメイクされたりとか、まあ、そういう動きもありましたけれども、日本で2つの映画がヒットして、これがすごい話題になりました、はい、1つがタクシー運転手、ソン・ガオンさんが出てるやつ、そしてもう1つが1987ある戦いの真実、これがともにですね、大きい劇場での上映はなかったんですけども、単館でものすごいロングランで大ヒット記録したんですよ。しかもこれね、政治がテーマです、当時の80年代とかのね、こういう歴史ものが、現代史の歴史ものが幅広い支持を得たっていうことは、韓国映画ここ日本で新しい歴史をこう一歩記したと言っていいと思うんですよ。だから来年はもっと多様性のある映画がもっともっとヒットしてくれると思って、私も映画好きとしましてはルンルンですよ今年。いやそろそろ番長、じゃあ映画監督でもやってみましょうか。映画監督はちょっと難しいかもしれませんけども、ちょっとね、映画評論家的にお別れをしたいかなと思います、ね、はい、2018年本当にエンターテインメントにとっては韓国はいい1年になったんじゃないのかなというふうに思いますが、果たして2019年来年はどうなるでしょうね。それでは皆さん、さよなら、さよなら、さよなら。